Nash Music Radio. Nash Music Radio. Nash Music Radio。沖縄の天気予報をお伝えいたします。まず最初に明日の天気です。南大東島では晴れのち曇り、その他の地域では曇りでしょう。続いて気温です。石垣島の最高気温は24度、最低気温は21度です。宮古島の最高気温は23度、最低気温は20度です。那覇の最高気温は23度、最低気温は19度です。南大東島の最高気温は23度、最低気温は18度です。続いて降水確率です。南大東島 10%、 その他の地域 20% でしょう。続いて警報注意報です。石垣島、与那国島に波浪注意報と乾燥注意報、大東島を除くその他の地域には波浪注意報が出ております。ご注意ください。沖縄の天気予報をお伝えいたしました。